った。どこ行ってた。台風来るよ、もうすぐ。なあ、どうした？やったちゃん。なんで泣いてんの？やんたちゃん。はいよ。はい。やんた、おいでおいで。やんたろう。やんたろう。お外行かないよ。やんたちゃん、どこ行ってたの？はいよ。出れないのか？自分で開けたんかな。あれ？ほら、出れないの？寝れないの。なんか泣いてる。ねえ、ねえ。みーこちゃん。あ、よしよしよし。あ、よしよし。開けてほしいの。はいはい。開いてるやん。はいはい。もうちょっと開けるのね。はい。出たいわけじゃない。あ、そっか。出たいわけじゃない。いや、わかんないけど。なんだろ呼んでる。やんたちゃん、外行かないよ。やんたろう。そうね。もうじき試練がやってくるわ。う。やんたろう。おいでおいで。なんで泣いてるの？やんたろうちゃんよ。なあ。おいでおいで。よしよし。ニコニコ。ニコね。おいで。やんたちゃん。おいで。やんたちゃん。いい子ね。なんだよ。やんたちゃん。やんたろう。やんたろう。やんたろうちゃん。なんで泣いてんの？なんで泣いてんの？なんで泣いてんの？ほいほい